山加造園の伊藤です。私たちは玄関を出て道路に出るまでの間にある庭園やカーポート、フェンスなどの設置、維持管理などが仕事だと思っています。そして皆さんの中には山や畑を持っている方もあると思います。それが最近荒れてしまっている、隣の畑や道路に出てしまって迷惑をかけてしまっている等の相談を受けることが増えています。私たちはその問題を解決することも行っております。ぜひ一度ご相談ください。